ほどいちゃダメだってこういうの聞きながら寝るから変な夢見るんじゃないの？何やってんですか？はっ、あちゃー、失敗失敗。右手がしびれるんだよね。コードで縛ったりするからでしょ。これ手たれたね。ああ、もうあっち行ってよ。石炭鉄鋼共同体が、フランスとドイツで戦争を繰り返さないように、しようと考え提唱した。なんだお前、言葉教えろ新一。起きたのに夢が覚めないんですけど。起きてるよお母さん、大丈夫だから。お前病院って知ってるか？怪我や病気を治療する施設。そこ行ってお前をぶった切ってもらう。新一も右手を失うことになる。お互いに損だ。勝手に猛勉強すんな。変な目で見られるぞ。1248円になります。どちらまでですか？何やってんだよ。降りるぞ。こんなところってやめてくれよ。あっちだ。あっちにいる。直線距離にして200メートル。行くぞ。待っていれば餌が入ってくるんだ。脳が丸々生き残ってるのか。この人間を攻撃するならお前を殺す。君のためではない。私は自分の命のみを大事に思っている。川崎市のコインパーキングに停車中の車内から坂上康平さん41歳の遺体が発見された事件で、俺だけが今起きてることを知ってるんだよ。黙ってるわけにはいかないだろ。捕まって実験台にされるぞ。ありがとうございました。人の指が出てきたそうです。世も末やな。それぞれ、ゴールまでの距離は違いますけれども、皆さんも同種が近くにいる。嘘だろ。田宮涼子です。やつだ。マジかよ。放課後ちょっと付き合いなさい。じっくりお話ししましょう。いいだろう。こんな奴がいるとは驚きだ。脳を奪いながらその人間固有の身分を引き継ぎ、問題なく社会生活を営んでいる。こんなところに連れてきて何を話そうってんだよ。高校生だから話が合うんじゃないかと思って。こちらは警察官の皆殺しにできる。
私たちの邪魔をしたり敵対するような行動は慎むべきね。じゃあまたね。やっぱり化粧の濃い女はまずいね。薬品臭くて。何かあったんでしょ。母さんに言ってよ。なんもねえって。親をバカにしないの。クソだと思ってんの。そういうの重いんだよ。昨日の A だ。私たちを待ち伏せしている。同士殺し合いをする意味がどこにある？仲間、お前がか。まさか人間に。いらっしゃいませ。メンチカツ3つください。はい。もううちの子大好きです。そうですね。この体はもうダメだ。新しい体があれば。大丈夫ですか？新一、大変だ。新一。なんだよ。150メートル。30メートル。おかえり。 A が復活したんだ。新一。やめろ右。警官の体を捨て母親の体を奪ったんだ。母親はもう人間ではないんだ。黙れって言ってんだろ。バケモンはてめえなんだよ。母さん。心臓を破壊した。その人間は即死だ。お前も数分で死ぬ。母さん。A はどこだ？知っていてもあなたたちには教えない。待て！探し出して殺す。ここは降りたことのない駅だ。どこ行く？決めてない。前方約200メートル。A か？わからない。